男よもぎは、菊かよもぎ族の多年層。地下茎はない。茎は創生し、高さは40から140センチメートルになる。茎につく葉は五生し、葉心は、ヘラ状くさび型で、長さ4から8センチメートルになる。葉の先端は三中列、浅列、右上中列、または、新列、稀に前列と形状は様々。葉の基部は、卓葉状に茎を抱く。 葉の両面は木の毛を治るするか無毛。根室用は、開花時に分かれる。花期は8から11月。塩水花樹に、多数の頭花がつく。頭花は、長さ2ミリメートル、幅1.5ミ、mm、リメートルの卵上級形、または長大塩上級形で、絶妙花がなく筒状花のみで構成される。双方辺は4列で無毛。果実は、無毛のせになり、長で、 長さは0.8ミ、mm、リメートルになる。和名は、官名のオス、ヨモギをあ訳したもの。官名は、本種の種子が小さいため、種子がないものとして、オスとしたという、温帯から熱帯に分布する。日本では、北海道、本州、四国、九州、琉球に分布し、日当たりの良い産地や丘陵地に生育する。アジアでは、朝鮮、中国、フィリピン、インド、 アフガニスタンに分布する。浜男よもぎアーテミシアジャポニカサンブ、サブスプ、リトリコラキートム、ありがとうございます。